JR 仙台駅では警察官や地域の交通安全団体のメンバーが通行人にチラシやティッシュを配り、飲酒運転の根絶を呼びかけました。飲酒運転根絶の日は20年前の5月22日に多賀城市で飲酒運転の車が仙台育英高校の生徒の列に突っ込み、3人が死亡、15人が重軽傷を負った事故を機に制定されました。飲酒運転は大変危険で、もう凶悪な犯罪であるということをですね、今一度県民の皆さんにですね、思いを向けてほしいな。今年県内では先月末までに飲酒運転事故が8件発生し、10人が重軽傷を負っています。